白石麻衣さんと同じ職場で働きたーい。レンジャー、こんにちは、レンジャー鶴田です。今回の動画はドラマでやっている陸上自衛隊を舞台としたテッパチというドラマの第6話についてですね、ドラマの中の、訓練だったりとかと、あとリアルな自衛隊の状況、ギャップなどについてですね、話していきたいと思います。このチャンネルは自衛隊に関する動画をたくさん上げていますので、気に入っていただけた方はいいねボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ということで、今回第6話ですね、かなりですね、訓練も進んできて、一番スタートは隊員クラブといって、自衛隊の中のですね、飲める居酒屋みたいなところで希望職種をどうするかみたいな話をみんなしてたと思うんですけど、これは主人公の国生博士が第1希望から第5希望までですね、すべて普通科というふうにしていました。これ実は私もですね、全く同じで、普通科以外私はですね、興味がなかったので、すべて希望を普通科にして出したのを覚えています。いろんな職種をこうみんな希望するんですけど、希望のところになれる人もいれば、なれない人もいるんですけど、もちろん成績もあるんですけど、結構その適性も大きく変わってくるので、なんかこう成績が良かったのに希望のところに行けてない人がいたのは、自分の中では結構印象的でしたね。あの人行けなかったんだっていうのはありました。なので身体教育の成績と、あとは適性、この2つが両方クリアできていれば希望のところに行けるという感じですね。でも、もちろん人気のところとかっていうのは倍率がこう高いので、それこそ私が行った第一空挺団とかはかなりの人数が希望してたんですけど、100、200人弱ぐらいの中で2人ぐらいしか枠が確かなかったと思います。飲み会をしてる時に泣いてしまったり、めちゃくちゃ笑ったりとか、する笑い上戸、泣き上戸の人がいたんですけど、私の教育を受けてた時もですね、本当に同じような人がいて、懐かしいなと思ってこう思い出しましたね。はい、もう本当にゲラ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 ずっと笑ってる人だったり、いきなり泣き出す人とか、いろんな人が、いました。そんな感じですごいこう楽しくですね、飲んだのを覚えています。次にですね、前期教育のですね、最終の、なんて言うんだろう、あれ、集大成というか、総合訓練ですね。総合訓練っていうのが、ありまして、3ヶ月間やってきたことを、全部こう通して、やるっていう感じで、戦闘訓練だったり、あとは行軍訓練といって、みんな重い荷物を持って歩いたりとか、していましたけども、歩く距離は本当に25キロぐらいでしたけども、舞台に行ったら100キロ以上歩いたりとか、する経験もあったんですけど、やっぱり新隊員という全然体力がない状態で歩く25キロっていうのは結構辛かった、思い出があります。で、やっぱり中にはですね、途中でもう歩けないっていう風になってしまって、救護車にですね乗って、運ばれる人もいましたし、あとはその班員がちょっと実際に怪我をして足がこう痛くなったりとかするケースもあって、その場合は、本当にこう範囲で荷物を、その人の荷物を分けて軽くした状態で最後までこう歩き切ってもらうっていう感じで、僕もですね、その時は比較的体力があった方だったので、他の人の荷物をですね持って歩いた記憶があります。配納自体、リュックみたいなのを実際に持ってもらったりとかっていうのも、実際にあったりはしますね。で、そんな怪我の中ですね、みんな一致団結して、なんとか最後まで、歩き切ってですね、さらに団結がこう増したという感じで、僕の新隊員教育時代をですね、思い出しました。かなりあれはリアルでしたね。で、それが終わった後に、国生のお母さんが倒れて危篤になってるということで、そのままですね、国生は走って病院まで、行ってましたけど、で、実際病院の中でもなんか迷彩服こう着てましたけど、あれはまずありえないです。迷彩服、しかも総合訓練が終わった後なんで、めちゃくちゃ汗もかいて汚い状態でそんな外に出たりっていうのは、まずそれはないです。はい。なので普通だったら、あの状況だと1回戦闘服を脱いで私服に着替えて、
出るっていう感じで、まあおそらくあのドラマの設定としては、そのパッと見ただけでその自衛隊やってるっていうのがこう分かるように、設定したんだと思うんですけど、あそこはまあ、絶対ありえないなっていうのはありましたね。施設相当汗臭いですし、あんな顔にこう動乱がついた状態で、まず A 門から外に出ることができないですね、リアルは。はい。まあそこは、ちょっとドラマっぽいなと思ったところでした。で、まあその後にですね、修了式か。前期教育の修了式があるんですけど、その時にですね、八女三佐からみんなに一言ずつですね、言葉をもらってたと思うんですけど、あそこは、実際にもあんな感じで、一人一人にですね、まあ中隊長ではないんですけど、自分の班長だったり、班付きからですね、言葉をもらうシーンが、あってですね、結構、うるっとこう、来ましたね。今回あれを見てて。前期教育が終わるとですね、いろんな全国の舞台にみんなこうバラバラになってしまうので、僕自身も前期教育の班長とはそれ以来多分会ってない、一回はたまたま会ったのかな。まあたまたま会ったんですけど、基本的にはもうそれ以降ですね、ほとんど会うことがないので、そこでさようならという感じです。なので、本当に3ヶ月という短い間なんですけど、結構、別れの時はですね、みんな涙して、前期教育を終えてた記憶があります。あんな感じで、まあ、自衛隊は熱い。まあ、普通の企業だとあそこまでなんか感動シーンみたいなのはないんですけど、自衛隊ならではの感じで、あんな感じで、まあそれまではすごい厳しかったんですけど、それをこう乗り越えた、お前たちは立派になったみたいな感じで最後に言われるシーンは、すごいこう感動して、みんなでこう泣いたりとか、して、みんな頑張ったな、みたいな感じで話してた記憶あります。で、今回ですね、また、白石麻衣さん演じるですね、桜マニーか。桜マニーって僕ずっと言ってたような気がするんですよ。桜マニーと、主人公の国生広志がですね、どうやって恋に発展していくのかというところで、なんかちょっと呼び出して連絡先を教えてくださいみたいな感じになりましたけど、今回はあーってこう倒れるシーンがなかったんでちょっと残念でしたけど、でも最後にですね、舞台配属になったらまさか桜間に、まあ1位に昇進してですね、まさかの同じ舞台で配属になって勤務していくっていうことになりまして、あんな綺麗な上司がいたら仕事も頑張っちゃいますね。次回からはですね、普通の一般の舞台で、勤務をしていく中で、まあ、またその恋愛のストーリーが動いていくということで、もう本当に予想がこうできない感じなので、そこはまた引き続きですね、楽しみにして見ていきたいと思います。とりあえず3ヶ月間ですね、同じ班でですね、乗り越えたという、団結感だったり、まあ本当に1話からのこの成長した感じっていうのもですね、かなりリアルに表現できていて、ちょっと素晴らしいドラマだなというふうに最近は感じてます。はい。では今回の動画はこれで終わりたいと思います。また次回、楽しみです。